の食べたくらいね。タイガーのいい愛を食べました。悪いね。どう思いますか、タイガーさん。悪い子。ライネちゃん、まだやる気？ちょっとまだやる気？タイガー、怒っていいよ。怒っていいよ。足についてる、足についてるよ。あ、まだやる気？ちょっと。ダメ。のちょっと登ってんの？めっちゃ登ってんの？机に。悪い子。ちょっと出た。ちょっと捨て。どうしたらいいんだこれ。ちょっと。暗いねの。バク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 。またやる気。バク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 。Stayよ。深いね。sit。sit。Stayよ。いいよ。Stay。